吉田さん、みんなの銀行、昨日も入りました。昨日は1000円だったんですけども、いや、よかったですね。とにかくね、ゼロの時もありますけども、稼ぎ続けることができるっていうのはこのみんなの銀行のいいところだなと思います。そして最近はね、私のところにみんなの銀行っていうのを久保さんやってますっていうふうなメッセージくださる方もいるんですけども、いかに私の動画が見られてないかってことがよくわかりますよね。これほど毎日ね、みんなの銀行、みんなの銀行って押してるのに、私のところにみんなの銀行っていうのをやったらいいですよって来るってことは、俺の情報のスピードどんだけで遅いと思ってるのか、そして私の動画をね、どれだけ見てないのかってことが伺います。まあ全然いいんですけどね、そういうことはね。これからもね、お得な情報をどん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 流していこうと思いますので、まあこの億万長者合宿シリーズのみならず期待していただければと思います。ただね、みんなの銀行、これやっただけじゃもう億万長者になれませんよ。みんなの銀行からどう考えるかなんですよ。これはどっかから降って湧いたような話で、報酬も決まってますよね。じゃあ今度は自分で作った商品に自分で作った報酬額で販売してみたらどうですかってことなんですよ。このみんなの銀行の紹介ができるってことは、もはやどんな商品でも売れます。あとは売り方になってきますね。売れるか売れないかってところでまず一つのポイントが来るんですけども、あとはどのぐらいの金額の売り方を知ってるかってことになってきますから、まずはね、みんなの銀行を本当に5人でも10人でもいいんで紹介することを、これ練習だと思ってください。1000円を取りに行くっていうのもあるんですけども、どっちかっていうとこういうふうな商品が拡散できるってこと、その力をつけることが重要なんですよ。だから勘違いしないでね、進めていただきたいかなと思います。みんなの銀行がゴールでも何でもないです。こんなのね、最初のステップですからね、取り組んでいっていただきたいと思います。みんなの銀行セルフバックポイントサイト、稼げる方法はありますけども、稼がせることが私たちのミッションですからね。稼がせることによって私たちは稼げるようになるわけですよ。そこを勘違いしないようにいってらっしゃいということでございます。じゃあ後ほど吉谷さんお会いしましょう。